はい、中の人です。今日はね、あれを紹介したいと思ってるんだけど、チャリンコのベルを直したってだけの動画ね、大したことではないんだけど、移動中に使ってて、あれはね、根元は折れちゃっててチャリンチャリンってなれなくなって、それが元でもう急いでポチったやつなんだけど、チャリンコ用だからね、あんまりおしゃれじゃないんだけど、一日のにならあれはあれでいいのかなという感じだけどね、グレー系だしなんか地味だよねそんなところですけど、見てください。はい、どうぞ。I'm not broke.